塩分と酵母、酵母がやばい。デブですね。デブ。そうだ。これがデブだ。ご紹介しましょう。これがデブです。失速した。もう箸の進みが。ずっと私しか食べてない。結構食ったよ。行ってしまっていいですか。いいよ。これやばいな。カラオケ来てな。行きますか。行こうか。あ、行く。いいよ。まさかの今日の伏線回収のスタミナサウドになる。カラオケ。なんだ伏線。昨日ほらスタミナサウドに行くみたいな伏線。出てった。明日は抑えるのかなって言ってたけど、まさかカラオケの昨日でもお風呂で伊達屋とカラオケ行った時の話したから。あ、そうなの。そうそう。伊達さんとのカラオケ超楽しいんだよ、うん、私あんま人とカラオケ行って楽しいなって思ったことないんだけど。延長しだもんね、めっちゃ。キーさんとのカラオケ超楽しいの、うん、なんでなんだろうね。何なんですか、先行ですか。多分私は知ってるアニソン歌ってくれるからなんで。あー、これ歌ってよ結構あったもんね。そうそうそう、私は歌えないけどお前が歌えって。そうそう、やったーライブじゃないですか、感覚的に。ビジネストライブみたいな。でも伊達屋も伊達屋でほら、あの好きなアイドル系の歌うとか、あ、この曲いいなって私が新しいのを覚えるっていう。そうそう、お互いウィンウィンの関係。お互いウィンウィンなカラオケ。さらにレベルらしい。本当にウィンウィンってなかなかないし。だいたいあの途中からスマホいじりたんじゃないですか。いじりたん、いじりたん。私も全然いいんですけど、最初だけやったらタンバリン持って盛り上げるやつ、だいたい最初に携帯に携帯自分分かる。あるあるさ、今日法則だいたいある。最初、イエーイってやったやつ、だいたいすぐ進んでた。麦からもとか行かないの。行こうよ。ゴー。私はずっとビッシュだけ歌ってた。それは楽しい。ずっとビッシュだけ歌ってた。それは楽しい。歌う曲がないです。そうなんだ。ジョジョとかアイドルあるもんね。ジョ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 って私の好きなアイドルがいる。あ、アイドル。あ、はいはいはい、知ってる。知ってます。うん、うん、JUJU でジョジョ。うん、まあ、それは呪いの方、まあ、有名な方じゃない。あ、この辺違うの。呪いの方ですか。あ、そうです、そうです。あれ、それ聞いた、あれ、私聞いたのって向きからって。あれそうだよ。あれそのアーティストがすごい好きって誰か聞いたの。うん。うん。もうあの初めて見た写真を見た時もすごい、うん、もうなんか白い涙袋みたいな。人形4人みたいな感じ。そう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 。顔面偏差高いね。そうなの。もえさん忘れないですね。ふくさんのお風呂バッグだと思ってるものからこっちが出てきた。あ、何だろうって開けたらなんかなんかあの昨日私が渡したゴム3つ、あのアメリカゴム3つとこのシャレがポンとあった。面白いだな。完全にあっちだと思った。ありがとう。そういうお風呂箱置いてあります。あ、確かに。お前お前大丈夫です。失速。はいっぱい。そうね、伊達さんここまで一人食べてるからね。一個。いや大きいね、うん、いやこれ逆に箱ごと買ってて5人で食えなかったのかもしれない、ね、その可能性大よ。ゆりはしゅんちゃん推しなの。なんちょっとこれ複雑な気持ちなんです。あ、そっか、もともと違うから。もともと白井ちゃんなんです。そう、私が10時に入ってる子押すとやめるんですよ。複雑でしょ、ダメなの。やべえ。私的に全面だから、私が顔面で押す大体押してやめてる。辛っ。顔面押しは開始だし、今のジュジュは箱押しです。おお、解散しないことになる、うん、大丈夫、箱って言うときも大丈夫だから。とりあえず麦のいろんな縛りが見えてきた。そう、箱押し、箱押し言っとけば大丈夫。この店に行きたいなって思わなければ大丈夫。私は特に何も思ってないけど、
個で買ったから3つは意外と多いましたね。大そう 今, 最近、ま、今丸1個分ぐらい待ってます、うん、私まだ一口も食べてないので、いけんじゃん、うん、でも桃色さんですね、やっていいよ。もう一回寝れるよね。分かる。寝れないです。旅館とかさ、たまにさ、二度寝せん、チェックアウト前に普通にモーニングついてるところだったら、ビュッフェ食べて軽く30分ぐらい寝て行くかみたいなことが多い。11分のことかな。そうだね、うん、なんかこれでもいけそうな気がするんだけどね、あとちょっと。え、私もらうよ。本当に？ダン。あ、デデン。デデン。デデン。あ、それだ、ごめん。すげえ言い直したの間違うじゃん。デデン。デデン。あれ、元々何なんだろうな。なんだっけ、なんかデデゾンでもあんま言わない方がいいってサパにありました。なんで？元々ネットスタム用語なんだよ、確か。あ、何が元ネタかわかんないけど、パッコ、パッコ、パッコ、やっぱこれでかいね、うん、違った、やっぱ口でかいね。入ったわと思って。口でかめにお届けしております。小さめのところとして、まあまあ小さめのやつを分割しとくまあまあの少額をリボ払いする5000円ぐらい、3000円12回払いで、ね、払えよ、払えよ、絶対で白がつくよ。やめとけ、リボ払いはやめろ。お腹いっぱいじゃ、食べ続けていただいて。なに？ご登場すればいける気がするよ。もし早い。4個分。あと一口ぐらいやな。あと一口なら。じゃあその一口を三個で。一口かじって最後一個混ぜる。なるほど。確かに天才じゃん。みなさんこっちが大きいから一口だけ食べる。みんな分かってる。うちのお母さん、みんな分かってるねだよ。やばない、みんな分かってる、分かってるねだよ。きっと一口ずついけるの、あ、じゃあ三等分ってそこの3やったんに、あ、こうなるよ、もちろん分かってるから。奇跡生きてるよ、切なに生きてるよ。レレド、いただきます。いただきます。ウィッサー の, あの金髪のお姉さんが多分白髪状態になってる可能性が出てきた。すげえ、吸い込んでいく。すごい、すげえな。いったな。いったね、美佐子。うまい。ちょっと満足げな。よし、あとこれをちょっときれいに、うまい、ね、ーで、あのゴミ箱にペットペットが入れちゃって、ゴミ箱の多分飲み探したの。ごちそうさん、ごちそうでした。おー、ごちそうさまでした。もついたの、はい、わ、すげえじゃん。ただここをずっと右に行きます。で、橋です。そうだ、この橋の先行っていいっすよ。入れれば一旦この橋のここを今ゴールしてるので、うん、やばいね、この、ほんとさ、このこのマップやばいよね。このマップを波平おじさんみたいにして、でもさっき Google マップで見たらなんか四角い何かがあれですよ、ビューンとなってて、なんか工場地帯とかになるんじゃないですか。明らかに埋め立ててる。そうだね。